キレウスが戦いに戻り、ギリシャ軍は失った勇気を取り戻した。獅子のごとく殺気がみなぎり、その爪は鋭く獲物を狙っていた。誰もがその力を信じた。アキレウスが戦場に戻る少し前、アガメムノンとオデュッセウスはアキレウスのテントに向かっていた。そら、この女は返してやる。神に誓ってこの女に手は出しておらん。さあ戦いに戻るんだ。貴様は味方が死んでいくのを見殺しにするのか。勝手にしろ。何をしている。皆この鎧に従い戦ってきた。君が行かないなら俺がこの鎧を着て皆を救おう。アガメムノンは強欲な奴だ。助けてやっても己の過ちを認めることはない。君の自尊心が高いのは知っている。だから君の代わりに戦うのだ。そうすれば君の自尊心は守られ、アガメムノンの面目は潰れる。止めても無駄だ。ならばトロイ勢を川まで押し戻せ。だが川を渡ってはならん。俺の言っていることが分かるな。パトロクロス、川は越えるな。敵を逃がすな。始末しておかねば後々面倒になるぞ。この兵は東側を死守する構えです。敵は南東の農場あたりに集まっている模様。
壁に兵を進めて我らを包囲しようと企てています。